新型アンカーが稼働してるぞ。アンドロイドの転送が始まる。破壊しなければ付近は全滅だ。やるしかない。行くぞ。救世と爆弾がせいぜいだぞ。俺たちしかいない。やるぞ。獲物は多い。高機動型のアンドロイドを確認。総司令部につないでくれ。参謀と話す。敵だ。アンドロイドの敵から兵が出てくるぞ。集めてください。一人でも多く。言いたいことはそれだけか。宇宙の卵だも営業の顔だ。太古の邪神の今度は時間旅行か。もううんざりだ。サボ。仕事に戻れ。異常だ。データが足りないのか。何も持っていけない。記憶するんだ。記憶。バンカーから無数の敵対兵が出現。
しくじった何度繰り返しても何も変えられない助けたかった家族だけは